മോളെ പട്ടി ഏസിൽ പോയില്ലേ?真面目にテスト勉強しないから。あ、そう、頑張って。からねだられるご褒美って想像もつかない。いつも保護者目線のくせに。お出かけなので張り切ってしまいました。乙女だな。じゃあ取り分けますね。ですね、どうしてもこの靴が履きたくて。はい。髪をかけるだけで権利にこんなりたかったから。ベルベル
う